Hokuto,
Zankaiken. Zanryogo. Samawashi. Shoot!
倒さねばならん。
ユリア様が愛した男、もう間違いはなさそうですな。これで我らもようやくお役御免ですな。リハクさん、どうしてあの二人を戦わせたのです？あの男は一度レイと同じ南都政権の使い手シンという男に負けています。そしてユリア様を奪われた。ユリア様を守りきれなかったのです。 復讐は果たしたようだが、ケンシロウのもとにユリア様が戻ったとして、ユリア様をその後も守り続けられる器量があるのか、この目で確かめたかったのです。ユリア様の従者として。そうだったのですか。キサナ様、あなたにはご迷惑をおかけした。眠っているユリア様のこと、そしてケンシロウのことを、 お願いします。我らはエデンを出て外界の動きを探ってまいります。ユリアさんが元気になったらまた戻ってらしてください。おそらく戻らないでしょう。ユリア様が幸せである限り我らの出番はありませんから。ではケンシロウさん、あなたはもしかすると どうやら長い間視覚を失っていたようだ。さらわれた後に一体何があったんだ、アイリー。なぜ光を失ったんだ。教えてくれ。<笑>どうしたんだ、アイリー。生きて兄さんに会えるのだった。 目を塞ぐのではなかった。何？さらわれた後、私には言葉にすることもできないような絶望しかなかった。でも兄さんにもう一度会いたい。自ら死を選ぶ勇気もない。そんな私がこの世界で生きていくには何も見えない方が、 そう思い、この目に薬を。<笑>お前、自分の手でやったのか。本当にひどい目に遭ってきたんだな。くそ、許せねえぜ。この子をさらった七つの傷の男ってやろうは。しかしケンシロウでない以上、どこの誰が。アイリさん、 その七つの傷の男の顔は覚えているのですか？いえ、男の顔は知りません。あの男はいつも黒いヘルメットをかぶって顔を隠していたわ。
許せん。それ以上の涙はもう必要ない。え？その目は。まだぼーっとだけど見えるわ兄さん。ケンシロウ、これは賢明という飛行をしておいた。いずれ全ての光がよみがえるだろう。本当か。信じられない。またこの目で兄さんを見つめられるなんて。やったぜ。やるじゃねえかケンシロウ。よかった、本当によかった。どうやらお前にはでかい借りができたようだ。礼を言おう。積もる話もあると思うの。私たちは外に出てましょうか。ケンシロウさん、本当にあなたは素晴らしい方ですね。では今度は私があなたとの約束を果たさねばなりません。ユリアの話聞かせてくれ。明日の朝またここにお越しください。ケンシロウさんをご案内したい場所があります。わかった。ではゆっくりお休みください。いい夢を。大した野郎だな。お前は今日を撃退しちまうし、あのカサンドラだってたった一人で陥落しちまうんだからよ。お前やっぱ最初から違うなって思っていたんだよ。俺の目に狂いはなかったぜ。あ、どうしたよケンシロウ。俺もかつてレイと同様、一人の女のためだけに生きていた。俺はある男に婚約者ユリアを奪われた。そのユリアをこの手に戻すためだけに俺は生きた。だが死闘の末、ユリアの行方を分からず、残ったものは例えようのない孤独だけだった。くん。それも今日までだって。明日にゃキサナがお前の知りたいことを教えてくれんだろ。だったら今日は俺の酒に付き合え。全部俺がおごってやるよ。いろいろとてめえには世話になったからな。ふん、病み上がりだろ。今日はおとなしく帰って寝たらどうだ。こんな時代だぜ、祝う時に祝わないでどうすんだよ。ほれジャグレ様についてない。おい、
口で言っても分からんようだ。
ありがとうございました。
ゴミを掃除しなくてはな。お前はもう死んでいる。
いらっしゃいませ。
ありがとう。Shut up!
Yeah.
Iie. Hokuto, 100 が直々に殺してやる。来るで。ハジン敵。
無駄なあがきはやめろ。僕、骸骨剣。 ごめんなさい。